なぜかというと外務省の主流はですね、このオバマさんのおっしゃることを聞かないなんてありえないわけですよ、はいはい、で外務省はその中国寄りの姿勢で有名ですよね。あるいは日韓合意でも分かった通り、はい、韓国寄りの姿勢で有名ですよね。ところが例えば駐中国大使、はい、北京で大使やった人が次官になることはないんですよ。お少なくとも今まではないんです、誰が大使になるかというとアメリカと親しい人が大使なんじゃなくて事務次官、ね、あるいはその外務省は、役所の中で唯一変わった世界で、事務次官が一番偉いんじゃなくて駐米大使が一番偉いことになってる、実はね、今の皇太子妃 の、はい、お父様が駐米大使になりたかったのについになれなかったんですよ。あ、小和田渡さんですよね、小和田さんにいろんな批判があってですね、だから皇太子妃とは関係ありませんよ、でお父様にいろいろ批判があって、だからもう一回言いますけど、ありとあらゆる日本の省庁の中で事務次官が一番偉いんじゃない、その上に駐米大使ってもっと偉い人がいるっていうのはですね、国連大使はずっとしたんです、駐米大使が一番偉いんですよ。これは日本の象徴ですよね、敗戦後の日本の象徴で、とにかくアメリカ様と仲良くなさる人が一番偉いんですよ。これだけ親中親韓でも中国大使になっちゃうと、もう事務次官に帰ってなれないんですよ、ね、そういう暗黙、それが今の外務省なんですよ、序列がね、はい、でそれを主催してるのが霞クラブなんですよ、はいはい、でこれも実はつながってるわけですよ、だからこういうのって普通はその外務省がオバマさんの言うことを聞いてくださいと、はい、ね、で外務省の中で、例えばロシアンスクールって言ってロシア語を勉強した人いますけど、はい、これも完全にこういう階層構造になってて、アメリカンスクールって言って、まあ、アメリカンスクールって言って、国民の税金でハーバードとか、はいはい、スタンフォードとかそういうところ留学した人が一番偉くて、そのモスクワでロシア語を勉強したって人はずっと下に来るわけですよ。だからこれは外務省の資料から見たらですね、オバマさんの電話で直接答えるなんてありえへんわけですよ、これやっぱ関西弁で言わないと、ますますそういう、だから普通で言うと総理官邸側が外務省とのせめぎ合いの中で、はい、あえてリークして国民の反応を見るっていうのが普通 の情報源になるんですが、これは今回はですね、外務省の中からのリークもあるんですよ。僕はこれ世の中変わったと思うんですよ。霞クラブ、外務省クラブに行った時に、はい、僕なりに徹底的に外務省を取材しましたけど、当時では絶対ないと思う。で例えば僕はさっき言った、実はこれ実際あったことですけど、外務省に行った時にですね、つまり官邸じゃなくて、はいはい、ここ上がったとこは総理官邸ですけど、坂上がらないで こっちまっすぐ行くと外務省ですよね、はい、で官邸にいる時は、例えば総理の奥様と話したらなるべくしないようにしました。でも外務省に行った時は、要するに端緒をつかむために、はい、もう一度あの総理の奥さんと、電話で話したりしたわけですよ、もう一回言いますが、日本のファーストレディってね、アメリカと違ってあまり表に出ることないけども立派な人が多い、さっき、申しましたその中曽根総理の亡くなった奥様も、もうなんていうか日本国民を守るって気概を持った人でね、これもっと知られた方がいい。どうですか一平ちゃん、日本の総理夫人に取材して本にするとかなんで青山やらない、僕はもうこれから小説とスポーツなんだから、ね、で話を元に戻すとですね、実はこれ中曽根総理の夫人じゃなくて、だから、中曽根総理の時は僕は総理番ですから、はい、外務省クラブに移ってから、ある総理夫人から端緒を掴んで外務省に当てて確認取ろうとすると、もう全然取れなくて、結局僕はそれを記事にするのを断念した、総理サイドの言い分だけで書くのはおかしいから、はいはい、それも日米関係だったんですけど、アメリカ側にも確認したけど、アメリカ側も実は裏取れたんですけど、外務省がどうしても認めてくれなくて、水面下ですよ、でも記事やめたんですよ。毎日間違ったらいけないから、誤報しなかったのが唯一の誇りですから、20年間。ところがこれはですね、今回は外務省の内部からも実はこの証言があるんですよ。それで外務省はこういう首脳会談を、これはまあ言い過ぎかもしれないけど、いや言ってもいいと思うから言うと、実は電話で必ず聞いてるんです。それはもしも安倍総理がその英語がネイティブだったら、ね、やがては日本の総理もそういう人出てくるかもしれないけど、安倍さんその英語でちゃんと演説したりなさいますけれども、さすがにその大統領と全く通訳交えずに電話会談できないから、電話会談って例えばプーチンさんと電話するにしてもどうやってんだろうと思うでしょ。それ実は電話回線の中に介入して通訳入れるんですよ、ね、その場でこうしてるって感じじゃなくて、はい、し
したがってですね、総理官邸の側近たちよりも、はい、あえて言うと官房副長官とかあるいは官房長官とか、つまり菅官房長官より外務官僚の方が、日米首脳会談あるいは日露首脳会談、日中首脳会談、その電話会談は必ず聞いてるんですよ、ね、でその人が漏らすってことはありえないんですよ、ありえないけど外務省の中で当然情報を共有するわけです、しかしかなり上の方です。そしてまんま主流派の中で情報を共有するんです、それが外務省の中からも漏れ出てくるっていうのは、これはいわば表として合衆国大統領に電話で逆らう総理が日本に現れたということも超画期的だけど、その支える水面下で支える人々の中から日本をやっぱり言うべき時には言うべきだと、それはね、これ漏らしたって別に利益にならない、自分のリスクが高まるだけ。でもこれあえて言うと、いつも言いますが、日本の社会っていうのはすごいところは、どんな腐った社会で腐った組織にも良心派がいる、不祥事ばっかりの警察もいる、だから日韓合意とかでみんなが、まあ、僕も含めて怒ってる外務省の中にも本当に現職で良心派がいて、それは例えば青山ちゃんと意見合うよねじゃなくて、あんたと全然意見合わない、青山さんけしからんと言いつつ国益、ね、国益って言っただけで、僕記者時代に国益って原稿に書いたら、ですからお前右翼かって電話かけてたんだから、さっきので言うと、でキャップからもう、あめちゃんこの国益ってのもうやめとこうとまた言われるからと、国益ですよ国益ね、とにかく国家国ってのは右翼の話になるわけです。じゃあ僕ら一体どこに住んでんだろうって話なんですけど、今は世の中ずいぶんそういう意味でマシになったんだけれども、国益が大事ってところに意見合致する外務官僚、これ昔から言いましたけど、それがこう前に出てくるようになったっていうのですね、このニュースの隠れた隠し味っていうのかな、世の中は捨てたもんじゃないっていうのか、でその上でこれ今後どうなるかというと、はい、これ安倍さんが今考えてるのはですね、要するに伊勢志摩サミットがありますよね、もう近づいてきましたね、5月のもうすぐですけど、その伊勢志摩サミットにはプーチン大統領呼ばれないんですよ。でこれはクリミア半島、これはまあ侵略ですね、クリミア半島侵略始めて、その後ウクライナの東まで、プーチンさん否定してるけども本当はロシア兵入ってるから、はい、けしからんってことになって、こうロシアを特別扱いで西側の首脳が集まるサミットに入れてたのをもう弾き出したんですね、はい、だから G8 になってたのを G7 に戻したわけです。だから伊勢志摩サミットにプーチンさん来れない、ところがそれを、まあ、今やった後っていうこと言ってるけど、場合によってはやる前、まあ、おそらくやった後ですけど、やる前はあんまりのやりゃまだゼロではないけど、要するにまあ前後、特に後の方に、わざわざオリンピックやったらソチに行って、ソチはどこの大統領かの、いや それは冗談です、僕は本当は普段ダジャレしか言ってないから、わざわざソチに行って、雪のないところで無理やりオリンピックやった君はピョンチャンかみたいなところ行って、ピョンチャン最近雪が降ってるそうですけど、でそこに行って安倍さんは保養地でプーチン大統領と会って、領土問題交渉するって言ってるわけですよ、ね、それでアメリカはそれけしからんと言ってるんですが、これ安倍さんが突っ張るのはもう一個理由があるんですよ、というのは伊勢志摩サミットは明らかに経済サミットになるんですよ、でそれは今までもサミットは経済サミットの側面は当然あるしなきゃいけないけど、今度は桁外れなんです。つまり世界経済が敗戦後アメリカが作ってきた仕組みがもう壊れそうじゃなくて壊れつつあるわけです。だから国家破綻が心配されてるのは中国だけではなくて、まさしくロシア、そしてサウジアラビア、いずれも資源に深く関わってきたところが資源によって世界を支配する、その仕組みの中の特にサウジとアメリカは中心メンバーですが、アメリカの国家破綻というのはそれは実際アメリカ経済の実情を見ても違うけど、中国ロシアサウジっていうね、それは破綻しそうな中でいずれもサミットに来ないメンバーなんだけど、サミットでそれをどうするかを話すわけですよ、ね、でその中でロシアが全然噛まないままってわけにいかないでしょうと、ね、だから、の場合によってはサウジも含めて安倍さんとしては歴訪したいということを、サウジはまだ表に出てないけど本当は安倍さんの頭の中にあって、要するに経済を立て直す成果を打ち出す以上はそれやんなきゃいけない、ね、でということはそのアメリカ経済も、実はアメリカ経済はオバマ大統領はあんまり褒めてもらえないけども、
本当は失業率を随分改善したわけですよ、はい、お盆間ケアだけじゃなくてそういう仕事はしたの、はいね、友情不断ではあっても、うん、でもほとんどなんか評価されてないけども、評価されてないからトランプさんがどんどん出てくるけども、はい、安倍さんとしてはですね、経済を救おうと、でその時に、例えば世界にこれだけ、これだけって、まあ、あの主要通貨で言うとちょっとしかないけど、ドル、円、ね、ユーロ、ポンド、ね、人民元って言いたいけど、人民元はもうあの中国がいくら買っても元安がとどまらない状況にあって、しかしそのユーロもドルも実は信任失いつつあって、っていうかかなり失ってて、円だけが信任されてるわけですよ。これが測ったようにお伊勢のところでサミットやるわけですよ。ね、でお伊勢を選んだのは安倍総理だけど、7年に1回回ってくるそのサミットがこの唯一信頼されてる円のやっぱ本拠地でやるっていうのは、これはまあ運命的なわけですよ。そこでバーンと経済政策打ち出す、それないとアメリカ経済も困るでしょと。領土問題でイスラエルだけじゃなくて、経済サミットやるんだからその後プーチンのところに行って、領土だけじゃなくて世界経済をこうするってことを約束したんだから、ロシアも協力しなさいよ、はいはいね、自分だけ勝手に資源売ってて、それで資源安に拍車をかけるってことやめましょうねってこと言うんだから言っていいじゃないですか。この記事に全然なこと書いてないけど、そうです、ね、だから多分そこまでは残念ながら取材できてないと思うんだけど、安倍総理は単にオバマさんに逆らってるだけじゃなくて、オバマさんにそれを言ってるわけですよ、ね、そうするとそれ全体合わせると、実はその円高で困る困るって話だけは流されてるけれども、実は日本がその敗戦国を脱していくときに、メタンハイドレートのような自前資源だけが大事なんじゃなくて、強い通貨の持ってる良い面を生かさなきゃいけませんよねということをオバマさんに言うから、実は僕の知る限り、これもだから僕の接触する範囲内だけのことですから、それは念のため申しておりますが、アメリカ側に話分かれてしまうわけですよ。これもじゃあバランス取って、はっきり言うと国務省の中に、これ僕初めてです。自分の大統領に逆らっててですね、なんだこの安倍の野郎はって、前はまあその第一政権の時も全くそういう感じだったんですけれども、けしからん。だからすぐにリビジョニスト、歴史修正し、アメリカもそこは結構汚くて歴史の話にすり替えて、だってアメリカも42万人失ってるんですから、第二次世界大戦で、ね、すぐそこを触って安倍はけしからんって話を流してたのが、まあ、国務省の中に、いや実際日本が考えているように経済対策っていうのは、プーチンさんとか、あるいはサウジの実は実権を持っている副皇太子とか、まあ、組まないとダメだよねっていう人がね、こう増えていてですね、はい、今そのこれ以上喋ったら殺すぞっていうクラクションも鳴らす。日本の総理夫人に取材して本にするとか、なんで青山やらない、僕はもうこれから小説とスポーツなんだから、ね、で話を元に戻すとですね、実はこれ中曽根総理の夫人じゃなくて、だから中曽根総理の時は僕は総理番ですから、外務省クラブに移ってから、ある総理夫人から探知を掴んで外務省に当てて確認取ろうとすると、もう全然取れなくて、結局僕はそれを記事にするのを断念した。総理サイドの言い分だけで書くのはおかしいから、それも日米関係だったんですけど、アメリカ側にも確認したけど、アメリカ側も実は裏取れたんですけど、外務省がどうしても認めてくれなくて、水面下ですよ。でも記事やめたんですよ、毎日間違ったらいけないから、誤報しなかったのが唯一の誇りですから、20年間。ところがこれはですね、今回は外務省の内部からも実はこの証言があるんですよ。それで外務省はこういう首脳会談を、これはまあ言い過ぎかもしれないけど、いや言ってもいいと思うから言うと、実は電話で必ず聞いてるんです。それはもしも安倍総理がその英語がネイティブだったら、ね、やがては日本の総理もそういう人出てくるかもしれないけど、安倍さんその英語でちゃんと演説したりなさいますけれども、さすがにその大統領と全く通訳交えずに電話会談できないから、電話会談って例えばプーチンさんと電話するにしてもどうやってんだろうと思うでしょ。それ実は電話回線の中に介入して通訳入れるんですよ、はい、その場でこうしてるって感じじゃなくて、したがってですね、総理官邸の側近たちよりも、はい、まあえて言うと官房副長官とか、あるいは官房長官とか、つまり菅官房長官より外務官僚の方が
日米首脳会談、あるいは日露首脳会談、日中首脳会談、その電話会談は必ず聞いてるんですよ、ね、でその人が漏らすってことはありえないんですよ、ありえないけど外務省の中で当然情報を共有するわけです、しかしかなり上の方です。そしてまんま主流派の中で情報を共有するんです、それが外務省の中からも漏れ出てくるっていうのは、これはいわば思ってない人がいるっていうのはですね、国連大使はずっとしたんです、中米大使が一番偉いんですよ。これは日本の象徴ですよね、敗戦後の日本の象徴で、とにかくアメリカ様と仲良くなさる人が一番偉いんですよ。これだけ親中親韓でも中国大使になっちゃうと、もう事務次官に帰ってなれないんですよ、ね、そういう暗黙、それが今の外務省なんですよ、序列がね、はい、でそれを取材してるのが霞クラブなんですよ、はいはい、でこれ も実はつながってるわけですよ、だからこういうのって普通はその外務省がオバマさんの言うことを聞いてくださいと、ね、で外務省の中で、例えばロシアンスクールって言ってロシア語を勉強した人いますけど、これも完全にこういう階層構造になってて、アメリカンスクールって、まあ、アメリカンスクールって言って、国民の税金でハーバードとかスタンフォードとかそういうところ留学した人が一番偉くて、そのモスクワでロシア語を勉強したって人はずっと下に来るわけですよ。だからこれは外務省の資料から見たらですね、オバマさんの電話で直接断るなんてありえへんわけですよ、これやっぱ関西弁で言わないと、ますますそういう、だから普通で言うと総理官邸側が外務省とのせめぎ合いの中であえてリークして国民の反応を見るっていうのが普通 の情報源になるんですが、これは今回はですね外務省の中からのリークもあるんですよ。僕はこれ世の中変わったと思うんですよ。霞クラブ、外務省クラブに行った時に、はい、僕なりに徹底的に外務省を取材しましたけど、当時では絶対ないと思う。で例えば僕はさっき言った、実はこれ実際あったことですけど、外務省に行った時にですね、つまり官邸じゃなくて、ここ上がったとこは総理官邸ですけど、坂上がらないで こっちまっすぐ行くと外務省ですよね、はい、で官邸にいる時は例えば総理の奥様と話したらなるべくしないようにしました。でも外務省に行った時は要するに端緒をつかむためにもう一度あの総理の奥さんと電話で話したりしたわけですよ。もう一回言いますが、日本のファーストレディってね、アメリカと違ってあまり表に出ることないけども立派な人が多い。さっき申しましたその中曽根総理の亡くなった奥様も、もうなんていうか日本国民を守るって気概を持った人でね、これもっと知られた方がいい。どうですか一平ちゃん、なぜかというと外務省の主流はですね、このオバマさんのおっしゃることを聞かないなんてありえないわけですよ、はいはい、で外務省はその中国寄りの姿勢で有名ですよね。あるいは日韓合意でも分かった通り、はい、韓国寄りの姿勢で有名ですよね。ところが例えば駐中国大使、はい、北京で大使やった人が次官になることはないんですよ。少なくとも今まではないんです、誰が大使になるかというとアメリカと親しい人が大使なんじゃなくて事務次官、あるいはその外務省は、役所の中で唯一変わった世界で、事務次官が一番偉いんじゃなくて駐米大使が一番偉いことになってるんです、実はね、今の皇太子妃 の、はい、お父様が駐米大使になりたかったのについになれなかったんですよ。あ、小和田渡さんですよね、小和田さんにいろんな批判があってですね、だから皇太子妃とは関係ありませんよ、でお父様にいろいろ批判があって、だからもう一回言いますけど、ありとあらゆる日本の省庁の中で事務次官が一番偉いんじゃない、その上に駐米大使ってもっと偉い、なぜかというと外務省の主流はですね、このオバマさんのおっしゃることを聞かないなんてありえないわけですよ、はいはい、で外務省はその中国寄りの姿勢で有名ですよね。あるいは日韓合意でも分かった通り、韓国寄りの姿勢で有名ですよね。ところが例えば駐中国大使、北京で大使やった人が次官になることはないんですよ。少なくとも今まではないんです、誰が大使になるかというとアメリカと親しい人が大使なんじゃなくて事務次官、あるいはその外務省は、役所の中で唯一変わった世界で、事務次官が一番偉いんじゃなくて駐米大使が一番偉いことになってるんです、実はね、今の皇太子妃 の、はい、お父様が駐、はい、米大使になりたかったのについになれなかったんですよ。あ、小和田渡さんですよね、小和田さんにいろんな批判があってですね、だから皇太子妃とは関係ありませんよ、でお父様にいろいろ批判があって、だから
もう一回言いますけど、ありとあらゆる日本の省庁の中で事務次官が一番偉いんじゃない、その上に駐米大使ってもっと偉い人がいるっていうのはですね、国連大使はずっと下です、駐米大使が一番偉いんですよ。これは日本の象徴ですよね、敗戦後の日本の象徴で、とにかくアメリカ様と仲良くなさる人が一番偉いんですよ。これだけ親中親韓でも中国大使になっちゃうと、もう事務次官に帰ってなれないんですよ、ね、そういう案もそれが今の外務省なんですよ、序列がね、はい、でそれを取材してるのが霞クラブなんですよ、はいはい、でこれも実はつながってるわけですよ、だからこういうのって普通はその外務省がオバマさんの言うことを聞いてくださいと、はいね、で外務省の中で、例えばあのロシアンスクールの会談、あるいは日露首脳会談、日中首脳会談、その電話会談は必ず聞いてるんですよ、でその人が漏らすってことはありえないんですよ、ありえないけど外務省の中で当然情報を共有するわけです、しかしかなり上の方です、そしてまんま主流派の中で情報を共有するんです、それが外務省の中からも漏れ出てくるっていうのは、これはいわば表として合衆国大統領に電話で逆らう総理が日本に現れたということも超画期的だけど、その支える水面下で支える人々の中から日本をやっぱり言うべき時には言うべきだと、それはね、これ漏らしたって別に利益にならない、自分のリスクが高まるだけ、でもこれあえて言うと、いつも言いますが、日本の社会っていうのはすごいところは、どんな腐った社会で腐った組織にも良心派がいる、不祥事ばっかりの警察もいる、だから日韓合意とかでみんなが、まあ、僕の件で怒ってる外務省の中にも本当に現職で良心派がいて、それは例えば青山ちゃんと意見合うよねじゃなくて、あんたと全然意見合わない、青山さんけしからんと言いつつ、国益、ね、国益って言っただけで、僕記者時代に国益って原稿に書いたら、ですからお前右翼かって電話かけてたんだから、さっきので言うと、でキャップからもう青山ちゃんこの国益ってのもうやめとこうとまた言われるからと、国益ですよ国益ね、とにかく国家国ってのは右翼の話になるわけです。じゃあ僕らは一体どこに住んでんだろうって話なんですけど、今は世の中随分そういう意味ではマシになったんだけれども、国益が大事ってところに意見合致する外務官僚、これは昔から言いましたけど、それがこう前に出てくるようになったっていうのですね、このニュースの隠れた隠し味っていうのかな、世の中は捨てたもんじゃないっていうのか、でその上でこれ今後どうなるかというと、はい、これ安倍さんが今考えているのはですね、要するに伊勢志摩サミットがありますよね、もう近づいてきましたね、もうすぐですけど、その伊勢志摩サミットにはプーチン大統領は呼ばれないんですよ。でこれはクリミア半島、これはまあ侵略ですね、クリミア半島侵略始めて、その後ウクライナの東までプーチンさん否定してるけども本当はロシア兵入ってるから、はい、けしからんってことになって、こうロシアを特別扱いで西側の首脳が集まるサミットに入れてたのをもう弾き出したんですね、だから G8 になってたのを G7 に戻したわけです、だから伊勢志摩サミットにプーチンは来れない、ところがそれを、まあ、今やった後っていうこと言ってるけど、場合によってはやる前、まあ、おそらくやった後ですけど、やる前はあんまりのやりはまだゼロではないけど、要するにまあ前後、特に後の方に、わざわざオリンピックやったらソチに行って、そっちはどこの大統領かの、いや それは冗談です、ね、僕は本当は普段ダジャレしか言ってないから、わざわざそっちに行って、はい、雪のないところで無理やりオリンピックやった君はピョンちゃんかみたいなところに行ってピョンちゃん最近雪が降ってるそうですけど、でそこに行って安倍さんは保養地でプーチン大統領と会って、領土問題交渉するって言ってるわけですよ、ね、それでアメリカはそれけしからんと言ってるんですが、これ安倍さんが突っ張るのはもう一個理由があるんですよ、というのは伊勢志摩サミットは明らかに経済サミットになるんですよ、でそれは今までもサミットは経済サミットの側面は当然あるしなきゃいけないって言ってロシア語は勉強した人いますけど、これも完全にこういう階層構造になってて、アメリカンスクールって言って、まあ、アメリカンスクールって言って国民の税金でハーバードとかスタンフォードとかそういうところ留学した人が一番偉くて、そのモスクワでロシア語を勉強したって人はずっと下に来るわけですよ。だからこれは外務省の資料から見たらですね、オバマさんの電話で直接答えるなんてありえへんわけですよ、これやっぱ関西弁で言わないと、ますますそういう、だから普通で言うと総理官邸側が外務省とのせめぎ合いの中であえてリークして国民の反応を見るっていうのが普通の情報源になるんですが、これは今回はですね外務省の中からのリークもあるんですよ。僕はこれ世の中変わったと思うんですよ。
霞クラブ、外務省クラブに行った時に、はい、僕なりに徹底的に外務省を取材しましたけど、当時では絶対ないと思う。で、例えば僕がさっき言った、実はこれ実際あったことですけど、外務省に行った時にですね、つまり官邸じゃなくて、はいはい、ここ上がったとこは総理官邸ですけど、坂上がらないでこっちまっすぐ行くと外務省ですよね、はい、で官邸にいる時は、例えば総理の奥様と話したらなるべくしないようにしました。でも外務省に行った時は、要するに端緒をつかむために、はい、もう一度あの総理の奥さんと電話で話したりしたわけですよ。もう一回言いますが、日本のファーストレディってね、アメリカと違ってあまり表に出ることないけども立派な人が多い、うん、さっき申しましたその中曽根総理の亡くなった奥様も、もうなんていうか日本国民を守るって気概を持った人でね、うん、これもっと知られた方がいい。どうですか一平ちゃん、日本の総理夫人に取材して本にするとかなんで青山やらない。僕はもうこれから小説とスポーツなんだから、ね、で話を元に戻すとですね、実はこれ中曽根総理の夫人じゃなくて、だから中曽根総理の時は僕は総理番ですから、はい、外務省クラブに移ってから、ある総理夫人から端緒を掴んで外務省に当てて確認取ろうとすると、もう全然取れなくて、結局僕はそれを記事にするのを断念した、総理サイドの言い分だけで書くのはおかしいから、はいはい、それも日米関係だったんですけど、アメリカ側にも確認したけど、アメリカ側も実は俺は取れたんですけど、外務省がどうしても認めてくれなくて水面下ですよ。でも記事やめたんですよ。毎日間違ったらいけないから、誤報しなかったのが唯一の誇りですから、20年間。ところがこれはですね、今回は外務省の内部からも実はこの証言があるんですよ。それで外務省はこういう首脳会談を、これはまあ言い過ぎかもしれないけど、いや言ってもいいと思うから言うと、実は電話で必ず聞いてるんです。それはもしも安倍総理がその英語がネイティブだったら、ね、やがては日本の総理もそういう人が出てくるかもしれないけど、安倍さんその英語でちゃんと演説したりなさいますけれども、さすがにその大統領と全く通訳交えずに電話会談できないから、電話会談って例えばプーチンさんと電話するにしてもどうやってんだろうと思うでしょ。それ実は電話回線の中に介入して通訳入れるんですよ、その場でこうしてるって感じじゃなくて。したがってですね、総理官邸の側近たちよりも、はい、まあえて言うと官房副長官とか、あるいは官房長官とか、つまり菅官房長官より外務官僚の方が、日米首脳